今回の動画ではケーブルプラス HDB2 のリモコンのペアリング設定とリモコンの不具合時の改善方法についてご紹介します。ケーブルプラス HDB2 のリモコンを操作するためにはリモコンのペアリング設定が必要です。ペアリング設定をすることでリモコンを HDB 本体と Bluetooth で接続し利用できるようにします。まずはその設定方法について説明します。最初にテレビの電源をつけます。そして STB 本体背面にあるペアリングボタンを3秒以上長押しします。すると正面のランプが緑色に点滅します。次にリモコンのスタートボタンと D ボタンを同時に3秒以上長押しします。そのままリモコンを STB の本体に近づけペアリングが開始されるのをお待ちください。ペアリングが完了するとこのような案内がテレビ画面に表示されます。その後リモコンを操作することができれば設定は完了です。続いてケーブルプラス STB2 のリモコン不具合時の改善方法についてご紹介します。リモコンに不具合を感じたときはまずは電池が切れていないかを確認してください。電池を交換しても改善しない場合は一度 STB 本体とリモコンのペアリング設定の解除をお試しください。ペアリング設定を解除する方法はリモコンのスタートボタンとお気に入りボタン、そしてリモコンの12ボタンを同時に3秒以上押し続けます。この操作により設定を解除することができ、リモコンのボタンを押しても操作することができなくなります。設定を解除した後、冒頭で説明したように再度ペアリング設定を行ってください。これらの操作でリモコンの不具合が改善する可能性があります。それでも改善しない場合は CCN フリーコールまでお問い合わせください。心重なる CCN。